会社大会社です。本日なんですけど、なんと私大出会社こちらにおります。じゃじゃーん、こちらは成田空港になっております。なぜ僕が成田空港にいるかと言いますと、タイトルにはあるかと思いますが、アメリカの方に行きます。ありがとうございます。今回ね、僕が行くのはアメリカのサンフランシスコに行ってまいります。まあ、何のためにアメリカに行くかと言いますと、サンフランシスコにウォーリアーズ対ブルズの試合をなんとスイートルームで観戦しに行きます。マジですごい、スイートルームですよ。 NBA をスイートルームで見に行くことができるんですよ。何分ね、僕初海外でございます。英語マジで喋れません。まあ、NBA がスイートで見れるこんな機会はないから、まあ、勇気を振り絞ってね、行こうということで、ちょっと遠いですが行こうかと思っております。加えてこのアメリカ編なんですけども、僕は日頃よりお世話になっております。世界の山ちゃん様に多大なるサポートをしていただいての実現になっております。本当にありがとうございます。バスケ以外でもアメリカに行く、海外の文化に触れるってことは何か自分の人生の中で大きなチャレンジになるんじゃないかと思って、挑戦の意味を込めてアメリカに行ってまいります。手続きももう終わってて、あと乗るだけっていう状態なんで、サンフランシスコの方に行っていきたいと思います。楽しんでいきます。行ってきます。はい、ということで今から成田発のね、飛行機に乗りたいと思います。今から乗車でございます。 54H 今現在ね、飛行機の席に着きました。エコノミーなんで席は広くないですけど、ウキウキしながら出発まで待ちたいと思います。飛行機の中は、ちょっと海外の方が多い印象ですね。アメリカの方着きました。ということで今アメリカのサンフランシスコ空港にいるんですけども、ちょっと映してください。でまだなんかアメリカ来た感ないんですけど、見るもの聞くもの全部イングリッシュ、もうさっぱりわからないんですけど、入国審査も僕のねなぜかうまいこと喋れて、すんなりとね入国審査も終えたということで、ここからまずホテルに行きます。サンフランシスコ空港からユニオンスクエアっていう、観光地になってるユニオンスクエアっていうホテルに向かって、まあ、一旦荷物を置いてから、その後ね観光でちょっと回していきたいと思いますので、めちゃめちゃまだね緊張します。これもね挑戦ということで、とりあえず第1弾入国審査とアメリカの到着はね済んだということで、ここから電車に乗ってホテルの方に行きたいと思います。はい、ということでひとまずホテルに着いたということで、ホテルの様子を映していきたいと思います。まあ、こんな感じで入ってきて、今入り口にいるんですけど、これがねユニットバスですね。トイレがあって、こんな感じ。ほんでこう来て、ベッドが2つ。まあ、一番ね見どころなのが、まだ昼なんでちょっと景色的にはあれですけど、このちょっとアメリカっぽい景色、これ22階なんですけど、ちょっと映りにくいかな、めっちゃ高いんですよね。まあ、ホテルはねこんな感じでございます。一旦まずここがねゴールかなって思ってます。まあ、おそらくね15、6時間かけてぐっと押しで移動してきて、もういろんな壁があるんですよ。入国審査から電車1個乗るのでも大変ですし、チケット買うのもそうですし、NBA 観戦は明日になるので、まあ、明日はまだ別の動画で回すので、ちょっと休んで、外の方行ってまいります。はい、ということで今ね、ふわっと外に出てきたんですけども、こんな感じです。もうアメリカンはもうアメリカン。
まあ、特にまだ1日目なんでまだ買い物をしたりとかそういうわけではないんですけど、まあ、外の、ね、雰囲気を味わおうと思って。やばくないですか、コンビニとかスーパーみたいなところあったら海外の食品飲み飲食類をねちょっと買い漁ってみようかと思います。じゃあちょっとしばらくねこの街並みを映していこうと思います。はい、ということで、帰ってまいりました。夜食をね、買ってきたので、アメリカらしい夜食を買ってきたので、これを食べて終わりにしたいなというふうに思います。アメリカと言ったらかわかんないですけど、コストコでね、皆さん絶対飲むと思うんですけど、マウンテンデュー、モンスター3本行きましたね。日本に売ってないモンスターを3本買いました。この3本を買いました。もう非常になんか毒々しいやつを買いました。食べ物なんですけど、今日のね、夜食はこれで行きたいと思います。じゃじゃん、プルルプシャーブブカー。なんとね、これはね、日本から持ってきたカップラーメンなんですけど、今日は本当に疲れたということで、飲み物は本当、目についたこういう柄のものをパッパッパッと出てるのがいいんですけど、今日はカップラーメンでいいやと思って、これで乗り切ろうかと思っております。全然頭回んないぐらいね、ちょっと疲れてるので、パパッと食べて、風呂入って、ゆっくりして寝たいと思います。ということで、デイ2でございます。ただいま時刻なんですけど、サンフランシスコの時間で、朝8時でございます。で、こっから観光地、海の方に行ったりとか、したいと思いますので、早速行きたいと思います。行きたいところがあるので、それとに行くには、何かね、公共交通機関を使わないといけないんですよ。僕の英語力が試されるところです。ああいうやつに乗れというふうに教えてくださいました。5ドルで行けるよみたいな感じで言ったので F って書いてあるああいう電車に乗れっていうふうに教えてくださいました。それで合ってんのかな。Excuse me. Fisherman. Oh, yeah. Uh-huh. Too late. Too late. Together? Oh. No. Uh-huh. How much? $3. $3. 行き先が一緒だったみたいで、一緒に行けるようなので、ちょっと安心しました。ということで、なんとか電車に乗れたので、行き先についてはまた回します。ということで、着きました。ピア39。なんかね、調べたら有名っぽかったので、とりあえずここでね、ちょっと観光していきましょう。普通にその辺にアザラシがいるらしい。お、あれが、かの有名なアルカトラスじゃない、アルカトラズ？アルカトラズじゃないでしょうか。これは、アルカトラ、世界最悪最強の監獄アルカトラ。に見えるのがゴールデンゲートブリッジかな。多分わかんないけど。アザラシ。あれ？アザラシスポット？おお。まめっちゃロケーションいいわ。やばい。アメリカクオリティか。はい、ということで昼食はハンバーガーを食べに来ました。えぐいうまそう。これメッシバーガーっていうやつで、デリシャッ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 ハッピースマイル。日本から中継します。じゃあこれ食べてまた観光にね戻りたいと思います。フラッと入った店が全然バスケットショップっぽくないので、やっぱアメリカってすごいな。これもレイカーズ、シクサーズ、ブルーズ、ウォリアーズ。じゃあサンフランシスコウォリアーズのホームなんで、なんか見て買い物できたらしていこうと思います。
はい、ということでホテルにね帰ってまいりました。この後19時からチェイスセンターでウォリアーズのホームゲームを見に行くわけなんですけども、別動画で次の動画で出そうと思います。なんかチェイスセンターの周りとかすごいよとか言われたりとか、今このメインストリートとかウォリアーズが優勝した時にパレードをやる道通ってたんですけど、そこの道とかもうウォリアーズ今日試合なんで、なんかいろんな店がもう出てるんですよね。スイートルームでね何より見えることが嬉しいことなんで、その様子もね動画にできたらいいかと思います。まあ一旦ねこの観光などはこれで終わりたいと思います。それではね別動画でウォリアーズの試合楽しんでまいります。また数日後に上がるかと思うので楽しみにしていてください。行ってまいります。